こんにちは。今回はですね、新しい機材を購入しましたので、その辺のですね、お話をしていきたいなと思います。ちなみにですね、今これ撮影しているカメラ、これをね、ずっと使ってたんですけれども、ソニーの HDR-CX560 というやつで、もうね、8年前か9年前ぐらいに購入したビデオカメラです。このカメラをですね、ずっと使ってたんですけども、さすがにね、画質が悪いと。で、画質が悪すぎるので、なんとかね、新しいカメラを購入したいなということで、今回はですね、こちらのビデオカメラを購入したということです。で、今回購入したのが FDR-AX700 というやつで、ソニーのハンディカムの中ではですね、一応最高機種になるのかな。もうね、ハンディカム自体がですね、あまり流行ってないというか、一眼を使ってる方が多いと思うんですけども、僕はですね、取り回しが簡単なので、できればハンディカムを使いたい派です。とりあえずね、こちらを開けていってみましょう。だいぶね、今のカメラよりかは2回り、3回りぐらい大きいカメラです。こんな感じでですね、だいぶ大きいのが分かりますかね。はい、それでこちらがバッテリーです。で、バッテリーはですね、あと2個ぐらい欲しいなと思ってたんですけども、うちにはですね、ポータブル電源があります。ポータブル電源があるので、そこにね、AC コンセントを差し込んで、そこから給電しようというふうに考えてます。まあ、どうしてもね、有線で使うようにはなってしまうんですが、まあ、ポータブル電源を使うことでですね、バッテリーの持ちはかなり良くなるんじゃないかなと思います。このね、使い方をね、覚えないといけませんからね、それもまた一苦労なんですけども、カメラに関してはこの AX700、これをね、今後使っていくようになると思います。で、今回このカメラを選んだ理由としては、まず画質が綺麗、4K で撮れるっていうことがまず一つあるんですけども、それと同時にですね、ログ撮影、これができるようになってます。ちょっとね、僕この辺詳しくないんですけども、このね、ログ撮影ができるハンディカムっていうのがあんまりなくて、映像を作るにあたってですね、ホームビデオ的なものからですね、ちょっと映像作品的なものにできたりするんじゃないかなと思ってまして、その映像作品みたいなものばっかり撮るつもりは全くないんですけども、そういうことがしたい時にはそういうことができるという感じなので、まあ、一眼カメラを買うよりかはですね、こちらでですね、どちらでも対応できるというのが魅力かなと思ってこちらにしました。まあ、カメラはね、とりあえずこれぐらいで、まあ、あとカメラの周辺機器になるんですけども、ワイコンレンズっていうのかな、ワイドコンバージョンレンズ、いわゆるですね、画角を広げるというものなんですけども、車中泊の旅をした時にですね、車内の映像っていうのは全て赤さのアクションカメラで撮ってました。暗いところに弱かったりとかですね、いろんな問題が出てくるので、できるだけですね、車内の AX700 で撮りたいなと思ってまして、まあ、このワイコンレンズを使うことによって画角が広がって、車内全体とは言わないまでも、通常のですね、ハンディカムの映像よりかはかなり広い画角で映像がお届けできるんじゃないかなと思ってこれを購入してます。一応調べて買ったんで、これが合うはずです。合うはずなので、また今度試してみようと思います。で、こちらがですね、ロードのマイク、ビデオマイクプロプラスというやつで、いわゆるガンマイクってやつですよね。で、この辺もね、僕全然詳しくないんですけども、ビート内藤さん、ビート内藤さんがですね、これレビューされてまして、これなかなかいいマイクなんじゃないかなと思ってこちらを購入してみました。海外の YouTuber の方もですね、いろいろとこれレビューされてましたので、それも含めてこれにしたというような感じです。やっぱりね、外付けマイクがないと、風の音がすごいので、まあ、これでも解消できるかわかんないんですが、まあ、ウィンドジャマーつけるなりなんなりしてなんとかなるんじゃないかなと思ってます。これがちょっとね、大物になるんですけれども、クレーン2ジンバルです。今までですね、ビデオカメラは、三脚で固定するか、もしくは手持ちで撮影するという感じで、まあ、旅行動画とかを撮るときは手持ちでやってたんですけれども、どうしてもですね、手ぶれがかなりひどいです。で、これはね、今使ってる CX560 がかなり昔の機種だからっていうこともあるんですけども、 AX700 の手ぶれ検証動画も、YouTube で見たんですけども、まあ、CX560 よりちょっといいぐらいなのかなという感じだったので、ジンバルがあればですね、まあ、かなりこの辺変わってくるのかなという感じがしたので、ジンバルも入手したという感じです。これからのですね、かの力の動画の展望としてなんですけども、僕自身がですね、旅行が好きっていうのもありますし、できるだけですね、見ていらっしゃる方には普段見れないような、映像というか場所というか、その辺がね、お見せできればいいなと、常々考えてますので、例えばね、旅先とかで動画を撮るときとかでも、こういうジンバルを使うことでですね、
手ぶれの少ない映像がお届けできるんじゃないかなと思います。今回ですね、このクレーン2にした理由としてはですね、AX700 とクレーン2、これを使ってですねレビュー動画を撮ってる方もいらっしゃったので、その辺の映像を見てですねクレーン2がいいなということで決めたのと、あとはですねジンバルによって重さがね対応しなかったりするんですよ。この AX700 自体がですね結構重たいです。結構重たいので、それに耐えられるジンバルじゃないといけなかったということで、その積載重量も考えるとクレーン2がベストかなということでこれを買いました。ということでこのクレーン2もね一回ちょっと開けてみようと思います。ちょっと大げさなバッグですけども、この中にジンバルが入ってるということで、なんかすごいな。これねジンバルがねかなり重さがあって、カメラもかなり重さがあるので、ちょっと慣れるまで大変かなという感じはするんですけども、この辺の慣れだったり勉強だったりはもうYouTuber として頑張るしかないので、頑張ります。ということで、新しい機材がですねこういう風に揃いました。揃ったので、これからですねいろんな動画を撮っていくのが楽しみかなという感じがするのと、あとはですねカメラが変わりますので、撮りたかったけど撮れなかった映像だったりですね、新しい試みだったりとかいろんなことができるんじゃないかなと思ってますので、どんな映像がですねこれから飛び出すのかも含めて、お楽しみいただければなと思います。